ピンポン。合わせるどい質問だね。いや、何も言ってませんけど。ただ、双方のベネフィットを考慮し常にウィンウィンを目指す姿勢が大切だよね。こいつ何言ってんの？そういうメソッドをフラッシュして、ハイリスクハイリターンを強調するのもありだよね。そのためには、双方のシナジーがマストハブなわけで、私は常にエグザイルからのチューチュートレインってわけ。つまり私にもよくわからんってこと。お前何なの？何わけわからんことほざいとんねん。私、意識高崎くんです。帰れ。私、起業したいんですよ。はあ、業務内容は？ガブ飲みメロンクリームソーダのガブ飲み世界新記録を目指します。意識高いのか低いのかわからん内容やな。会社名はないすんねん。やっぱり新しい世界に飛び込むわけですから、失敗してもチャレンジ精神を忘れない、泥にまみれても進むことをやめない、悪なき向上心を意味したワードは入れたいですね。はあ、あとは息を吐くように積極的に行動しようという意味も含めたいですね。はあ、なので株式会社ダーティーブレスで行きましょう。めっちゃ息臭そう。てか昨日徹夜だからマジ眠い。寝た。意識高い系特有の寝てない自慢ね。徹夜で何してたん？チューチュートレインで回る練習。寝てない理由がおかしい。そんなことせんとさっさと寝ろや。でも意識高い人はみんなできますし。そんな話は聞いたことねえよ。あ、ちょうどよかった。せっかくなんで練習の成果見てもらえませんか？はあ、それくらいなら別にええけど。ではミュージックスタート。 Y 軸回転。あ、間違えました。こっちだ。だから軸がちげえんだよ。やめろ。じゃあこれだ。人体はそんな回り方しません。なんでなんで。あんなに練習したのに。まあなんや、次元が違うんやからしゃあない。こうなったらメロンソーダガブ飲みしてやる。もうメロンソーダはええっちゅうねん。